こんばんは。こんばんは。今日は大人のサッカー初級クラスの、アシスタントコーチ中西コーチにお話を伺いします。はい。今日のまず練習メニューのおさらいをお願いします。まずはウォーミングアップで、4つのコーンを使って、コーンの角にいない人は、逃げて、で鬼はそのコーンの角にいない人をタッチするっていう。だから、とにかく動き回ってコーンを開けて、コーンにタッチしてない人のためにコーンを開けてあげて、どんどんずれながらっていう、考えながらやる、ウォーミングアップをしました。はい、はい、次はでその後は、ボールを使って、基本的な、練習なんですけども、まずは手で持って、対面になって2人で、はい、投げられたボールを、ボールで一回ついてから返すっていうボールを持ったままでの、基礎的な練習をやってから、その後慣れてきたら、ボールで一回コントロールして足で返すとか、ボールで、コントロールしてリフティング、相手が何回、2回って言ったら2回ボールをついて返すっていう基本的な練習をしました。はい、でその後は、マーカーを使って、2人1組で、スペースにボールを出してあげて、そこからコントロールシュート、ボールを持っていない人は、動き方ちょっとプルアウェイしてみて、スピードの変化をつけてもらう前に、動き直すであったりとかっていう、ちょっと、ボールを持ってない人の動きを注意してやりました。はい、で最後、その前にもう一つ、5人1組で輪になってボール2球で、パス練習、2球あるので、ボール2つ持つことないように、被らないようにちゃんと顔を上げて、できたらワンタッチで、難しかったので、2タッチで、だんだん慣れてきたら、ワンタッチで来たボールに対しては2タッチで返して、で2タッチで来たボールに対してはワンタッチで返すという、2対1で、ちょっと頭を使ってやるパス練習もやりながら最後ゲームに入りました。はいはい、今日なかなかいろんなメニューだったと思うんですけど、はい、テーマというかポイントになるところはどこだったでしょうか。テーマはまず、一番いろんな練習やったんですけど、今日は、やっぱサッカーはゴールを奪うってことなんで、フィニッシュの練習、3つ目にやったトレーニングですかねは結構長めの時間をとって、今日は、フィニッシュ、ゴールまでの持っていき方も大事なんですけど、フィニッシュちゃんと決めるっていうことをテーマに持ってやってました。はい、はい、中西コーチの、おさらいというか総評はいかがだったでしょうか。総評は、いや、初級コースは初めて見たんですけど、皆さん結構ちゃんと、はい、できてたので、いや初級も上級もそんなに、はい、僕的には、はい、全然変わらないですか。変わらないことはないんですけど、はい、皆さんしっかりできてたと思います。初級もだいぶやっぱり初級クラスに通い続けて長い人もいると思うん で、はい、でレベルが高い人も、はい、上がってきてると思います。はい、いらっしゃいました。大分フットボールクラブに入られて、はい、もう何ヶ月か経ったと思うんですけど、はい、感想はいかがですか。いやまだ、はい、1ヶ月半なんで、はい、まだまだできてないことがたくさんあるんで、これからたくさん指導をして、はい、他の人のを見て勉強したいと思います。はい、はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。